部長、サンとジュリアは帰還できませんでした。追加人員を要請します。ふう、イサドラ君、君が思うに図書館の目的は何だ？今までの情報を参考に申し上げますと、知識の蓄積です。知識の蓄積か。図書館は取引を提案するだけです。外部への影響はなく、入場者のみを対象に褒章と罰を執行します。勝者は本を得て、敗北者は図書館が欲する本になるだけの。ねじれ現象との関係性は？ねじれは分かりません。でもこれは勘ですが、密接な関係性があると見ています。理由は？図書館の招待状、本、そしてその司書と呼ばれる存在、図書館が持つ全ての要素がねじれと類似していると見なせます。どんな方法によっても成分、構成要素の観測が不可能という共通点も存在します。観測ができないので比較分析はできませんが、むしろ観測できないという共通点が存在します。めちゃくちゃだな、君らしくもない。我々六課では図書館に命を落とすことはないだろう。考えもなしで突撃するには非常に多くの不確実性があるせいだ。ツバイには一日に数百件の依頼が舞い込んでくる。この六課にも割り当ての仕事が来る。仕事を蹴ってまで図書館にしがみつくには、君の主張はいささか弱いと分かっているな。承知しております。それを承知の上、図書館調査への援護要請を出しているな。それなら君はねじれとの不確かな接点を口実に、復讐の執行や同僚の本というものを回収しに行きたいだけじゃないのか？今この瞬間にも、シャニクサイのような組織が白昼堂々と人々の内臓を食い散らかし、ブレーメンの音楽隊は人々を引きちぎりながら芸術品を生み出し、生きたまま道端に展示している。加えてこいつら以上にイカれた奴らが都市に流れてきてるだろう。我々はそういった都市の闇から依頼人を守るのが仕事だからな。承知しております。ツバイの心情は何だ？あなたの盾です。我々は依頼人の盾となるべきだ。盾を自ら下ろすんじゃないぞ。下がっていいぞ。はい。イサドラ。はい。引き出しの中のこの招待状は君が持ってきたのか？いえ、まだ新しい招待状はありません。図書館の危険度は現状どうだ？まだ都市伝説ですが、報告が更新されるたびに危険度が少しずつ上昇します。そうか、ねじれの本か。こうやって魅力的な餌でおびき寄せ、腹を満たしていったというわけだな。おかげでことがうまく進んだよ。ねじれに関する本は誰からも集められなかったからな。今の状況から必要なものを提供しただけよ。私は誰よりも状況を把握し対処するのに秀でてるから。その通りでございます。ツバイをどうするかで積んだかと思ったんですが、完璧なタイミングでございました。しかも本をすぐに作り出せるだなんて、いっそ全部自分でどっさり作ってはいかがでしょうか？私が知ってることからしか本は生み出せないの。また生み出すには時間がかかるわ。そういうことか。たまにお願いしてもいいのか？私を手伝うことになるから協力はしてあげる。あまり面倒くさくしないで。はーい、俺がアンジェラ様の仕事をお手伝いしてるだけなのに、アンジェラ様に迷惑をかけてはいけませんよね。うまくいきそう？ツバイの部長くらいなら次の段階として十分だ。情報の価値の次元が違うだろうな。現場も久しぶりだな。君もそう思わないか？はい、そうですね。今回の件が無事に処理できたら六課から抜けられるらしい。もうこれ以上程度の低い組織ともつるまずに、もっと簡潔にねじれについての情報が手に入るんだな。決
君もずっとロッカで才能を腐らせるわけにはいかないだろう。はい。同僚の復讐も果たし、ねじれの手がかりも得て、おまけに高みにも登れるということだな。不自然なくらい全てが片付きますね。歓迎いたします、ゲストの皆様。私はこ君がアンジェラか。図書館の館長兼司書、合ってるか？はい、おっしゃる通りです。報告で見たが、君は本当に人間ではなく機械なのか？これはこれは、答えずとも匂いがするな。機械は機械らしく行動すべきだったな。こんなことをしでかすとはな。都市で人間ではないものがこんなに問題を起こすと、さらに頭が痛いことになるんだぞ。ウォルター部長、下手に刺激すれば危な。どうかあなたの本が見つかりますように。
械らしいってどういう意味？またその話題か。前にも飽きるほど言い聞かされてきたの。前にも言ったけど、感情と知性を持った機械はこれ以上作れない。たとえ作られたとしても倫理的な含意は頭によって終わっただろうな。感情を持った機械は人間と何が違うかに対しての答えが提示されたってわけだ。感情と知性を持っていても人間と変わりないといえども、機械として生まれたものは機械だ。機械はいつでも人間の下にいなければならない。それゆえ価値判断を乱す知性を持った機械はこれをもって製造を禁止する。また知性を持った機械は誰の所有物であれ即刻廃棄処分することを認可する。つまり機械は機械で人間は人間だ。機械は人間のために存在するってことだ。当時の人間はそう考えることに決定した。鉄の塊に人間の脳をぶち込んだものは、何はともあれそれは人間だ。時には汚染されてるって邪険に扱われもするけど、脳を人工的に作ったわけじゃないからな。とにかくどういう意味かは分かったな。誰かの脳の構造を電子的にコピーして作り出したものは、それは機械だ。人間から生まれたわけじゃないからな。俺からしてもどうしてこういう基準で決めたのかさっぱりなんだけどな。生まれが人間ってのが一番大事みたいだな。それが人間という種の保存のためだって見ればいいかもしれないし。不公平ね。公平なんてあるもんか。そうね、人はそれぞれの不公平を抱えたまま生きていくんでしょうね。やっとこさ都市の人間らしくなってきたな。